夢のような魔法を披露しよう。誕生日には両親に感謝の言葉を伝えているんだ。彼らに育まれてきたからこそ今の私がいるのだからね。誕生日の記念写真をケイト君と何枚も撮ったよ。いろいろなポーズを決めるのは実に楽しい時間だった。マレウス君がこの服を見ておめでとうと声をかけてくれたんだ。今日はなんていい日だろう。私の鼓動がいつもより高鳴っている。どうやら誕生日という特別な日に心が弾んでいるようだ。今日のインタビューは感慨深かった。何せいつもは釣れないレオナ君との対話を楽しめたからね。デュース君のはつらつとしたおめでとうの声、トレビアン、お祝いの気持ちだけでなく元気までもらえたよ。ほうきの穂を絢爛に彩る花々の美しさ、ボーテ、すべてをドライフラワーにして大切に残しておくとしよう。きらめくタッセルに風で踊るマント、はあ、なんて優美なんだろう。ほうきで飛んだ時にはより輝きを増しそうだね。植物を愛する部活仲間が希少な種をくれたよ。何の花かは秘密だそうだ。開花が待ち遠しいね。すまない、今あふれんばかりの喜びを詩として書き留めていてね。もう少しだけ待っていてくれるかい。それは私への贈り物かな。形状から察するに中身は冗談さ、開ける前に言い当てたりはしないと思う。